とわの美しさ、とわか。ん？ロマンチスト？俺が？そうかもしれないね。なんとなくガラスのバラの気持ちがわかる気がして、自分は特別だって思う瞬間、というか思いたい瞬間とか今まであったと思うし、助けを呼んでも誰にも聞こえないかもしれない恐怖とか昔考えたことがある。今は俺のことはお前が甘やかしてくれるし、包み込んでくれるし、俺の心をこれでもかってほど満たしてくれる。だから今の俺にはそんな心配はないけれど、いつの間にかそれが当たり前になってしまった気がして、昔は違ったはずなのにどんどん欲張りになっていってる気がする。ありがとう。そうだね、俺はガラスのバラとは違って言葉で気持ちを伝えることができるし、お前の言葉も俺にはちゃんと届いているもんな。ねえ、キスして。とびっきり愛のこもったキス。仕方ないな。じゃあ、俺から。なあ、いつも俺がお前のこと欲しがってばかりな気がする。たまにはお前から俺のこと求めてほしいんだけど、そういうのは恥ずかしくて無理かな。はい。あ、驚いたな。まさか押し倒してくれるなんて思わなかった。それで、この後は何をしてくれるの？キス、してくれる？そう。どこに？どんな感じで？何回？ごめん。意地悪するつもりはなかった。ただ、すごく嬉しくて。ほら、もっと顔を、こっちに。お前の心臓の音、大きいな。大丈夫。何も恥ずかしいことなんかないよ。俺の心臓もこんなに。ほら、ちゃんと触って。感じる？ドキドキって。俺の鼓動。
どうした？急に恥ずかしくなっちゃった？残念だな。俺のこと挑発したのに。逃げちゃうつもり？たまには自ら乱れるお前も見てみたいんだけどな。そんなに恥ずかしいなら、俺が乱れさせてあげる。今夜は、寝かせてあげない。嫌って言いながらも、それ、本気じゃないでしょ？愛してる。